皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日の教室改善心のヒント集は、人の言葉に惑わされないということをお話ししたいと思います。教室集客の部分で、いろんなお話を伺っているときに、教室の先生っていうのはやっぱり女性が多いんですよね。そうすると、女性同士っていうのは、教会とかいうのもあったりするせいもあるのか分かりませんけれども、同業他社が集まるようなそういう会とかで、皆さんがこう皆さんを注目しているようなケースがあると、やはりやっかみとかひがみとかでいろいろ言われたりとか、出る杭は打たれる的な話を言われたりとかあるみたいなんですけど、私はあまりこうグループとかにもともと昔から属するタイプではなくて、一人でやっていたので、コミュニティっていうかあれはやってまして、ただそこの中に属してどっぷりっていうことはまずなかったので、例えば同業他社の人からね、余計なお世話のアドバイス、いやだってそれはやったら高いものとか、例えば金額ですよ、レッスンの金額上げようと思ってやると、いやあなたそれは高いわよ、そんなんじゃ人来ないわよとかね、言う人とか、いやそれは中身を分かってないからそういうふうに言うかもしれない、その金額で普通に来てくれる場合だってあるわけじゃないですか。だからそういったのも本当に無意識で止める人もいるんですよ。なんかこう自分より先に行っちゃうのが嫌だみたいなね、タイプの人とかいたりするので、その自分の確固たる芯とかを持てば、その人から仮に何かを言われたとしても、いやそれが何かっていうことを言えるぐらいになると、あまりこうグラグラ自分の信念が揺らがないでいけると思うんですよね。教室の先生は優しい方が多いから、やっぱり人に言われると、同業他社の仲間同士でね、お茶会とかするとなんとかかんとかでこう言われたんですけれどもとかね、よく言われるんですよ。で、自分の中ではそれ参考意見になるしいいなって思うんだったら取り入れたらいいと思うし、そもそもいやそれないよね、やっぱおかしいよねって思うんだったら取り入れなくてよくって、その判断ができなくて委ねられる時とかもあるんですけれども、基本的にはですね、自分の軸っていうのは基本お客様ベースになってくるので、同業他社の人の友人の、ありがたい忠告の場合には受けた方がいいですけどね、基本的にはそのお客様なんですよね、声として聞かなきゃいけないのは。だからそこに惑わされないっていうことです。高いって同業他社の友人に言われたって、お客様が支持するんだったらそれでいいっていう回答だってあるかもしれないし、いやそんなの無理だよって誰かが言ったとしても、それを支持するお客様がそれでいればいいわけなので、信念をそんなにコロコロ変えない方がいいっていうふうに思ってるんです。だから言葉に惑わされないっていうのは、特に否定的な意見っていうのは耳に大きく入りやすいんですよね。でもそこを自分の軸はどこなのかっていうのを見つめ直した時に、必ずしも別に言うことを聞く必要はないっていうのが分かってくると思うと、教室運営でかなり上手にいくようになります。人の意見というか、特に同業とかの友人ですね、その意見を聞いてグラグラする人は結局自分のこうバシッとした筋みたいなのがなくって、で意見聞いちゃうからまたもっとグラグラしちゃうの繰り返しになってる方が多かったりします。なので全く気にしないっていうことではなくって、取り入れるべき意見は入れた方がいいんですけども、いちいち人の言葉に惑わされない、だからここもメンタル強化が必要になってくる部分かと思います。なのでどのみち人に嫌われるよりは好かれた方がいいのは誰だって一緒なんですけれども、その割り切りをしていけるように心を強化していきましょう。それでは。